てですね、珍しい衣装、そして楽器、今日はこんな素敵な演奏も聴かせていただけるということでね、印象深い一日となると思います。この後演奏してくださるのは南米アンデス地方の音楽フォルクローレを演奏しているミルカミルカの皆さんがステージを務めてくださいます。演奏なんですけれども、三島市の恵比寿参道とか清水町の国際コイルのお祭りとか、裾野市の深良用水のお祭りとか、いろんな地元で活動されていらっしゃるんですが、三島長泉御殿場といったほか、藤枝からお越しのメンバーもいらっしゃるとか、フルメンバーだと10名以上になるそうなんですけれども、今日はこのメンバーでミルカミルカさんの特色を生かした演奏を披露してくださいます。ミルカミルカというのはケチュア語なんだそうです。意味は混じり合うということなんです。性別とか色とか職業とかいろいろ混じり合っているメンバーでいらっしゃるんですが、今日お越しの皆さんもこの演奏を聴いて一緒に混じり合って楽しんでいただければと思います。今後の演奏の予定なんですけれども、10月なんだそうですなのでお声かけいただければどんどんスケジュールが入っていくよということなんですね。ミルカミルカ、カタカナでぜひホームページ検索してみてください。皆さんからお声かかるのを待ってます。そして今日はね、おひねりも期待してますということです。それではミルカミルカの皆さん、お願いいたします。
でも代表的なコンドルは飛んでゆくでした。聞いたことあった人？ありがとうございます。ありがとうございます。私たちの曲は、黙って聴いていてもつまらないので、楽しい、テンポの速い曲があったら手拍子お願いします。早速やってくださってありがとうございました。そしたらちょっと静かな曲ですけど、カルカスの「うなずかちゃい愛してる」をお送りします。ちゃいたっぷんちゃいますかくらいタリスパススコくらいわびしたいむらすかちゃいたっぷんちゃいますかくらいタリスパススコくらいわびしたい
ございます。小樽はまだまだですかね、ちょっと明るいですからね、どうぞゆっくりと聞いていってください。今ちなみに1番がですね、先ほど言ったケチュア語で、2番がスペイン語で歌わせていただきました。なかなか素晴らしい歌詞だったと思う人わからないですね歌ってる本人もよくわかりません。次の曲はですね、日本語で歌います。もともとボリビアに伝承曲としてある曲をですね、日本のフォルクローレグループの女性の方が歌詞をつけて歌ってる曲です。なかなかね、日本人の心にもピンとくるようないい曲だと思います。どうぞお聴きください。後半の部分はね、テンポアップしますので、拍手お願いし、手拍子お願いしますまだ開いてる。開いてる。手を振る
歌でという曲でした。皆さんどうですか、高原の爽やかな風を感じていただけましたでしょうか。ありがとうございます。盛大な拍手どうもありがとうございます。はい、それではですね、続きましてはですね、ちょっと歌のない、しっとりした、略記ルナという曲を演奏させていただきます。日本語に直しますと、人々の悲しみという題名になります。インカ帝国とかいわゆるスペインが攻め込んできた時にですね、いろんな辛い思いしたそういう気持ちを、曲に表した曲になりますね。略記ルナです。
曲をやりたいと思います。皆さんも聞いたことがあると思いますけど、コーヒールンバ知ってる人？この曲は、私は荻野目洋子さんで知ったんですけど、荻野目洋子さんのコーヒールンバを知ってる人、その前は西田幸子さんっていう方なんですけど、西田幸子さんの知ってる人、あ、知ってますね、知ってますね。年がだんだんバレてきますね。はい。で、うちらの名前だとモリエントカフェです。聞いてくださって本当に皆さんありがとうございます。次はあとラストの曲になりましたけど、私たちこの後広小路の方で、リメンバーロクタンダっていうお祭りをやっているところにまた呼ばれていて、8時ぐらいから演奏しますので、よかったら聴きに来てください。ホタル見た後で遊びに来てください。花が咲く頃に。
したミルカさん、ありがとうございました。アンコールはどうですか？ほら、期待の拍手が。だって皆さんノリノリでしたもの。子供たちも踊ってました。ありがとうございます。次また元気な一曲言ってしまいますか？行きましょう。踊れる曲ですので、皆さん踊って子供ちゃんやってください。ボリビアの方ですね、喧嘩祭りという時にね、歌われるようなリズムの音楽ですね。ちょっとホタルがね、びっくりしちゃうかもしれないですけど、最後にじゃあ1曲やらせていただきます。
皆様ありがとうございます。ありがとうございました。 8時から広小路でもやります。8時からこの後移動されてリメンバー6タンダー醤油通りが歩行者天国になっています三島ホタル祭りということで、今日は醤油通りが特別に歩行者天国になっているんですが、そちらの会場では8時から演奏されるということです。ミルカミルカさんでした。どうもありがとうございました。いやー素晴らしい、皆さんも素晴らしい参加していただきまして、混じり合いましたね。ケチュア語で混じり合うという意味だということを教えていただきました。ミルカミルカさんでした。ぜひね、検索カタカナで検索していただきますとホームページにスケジュールが載っていますので、これからのライブのねチェックもしていただければと思います。さて改めましてこのように夜が更けてきましたが、こんばんは。ね、昼間からずーっとこちらのホタル祭りの会場にいらっしゃる方はそろそろちょっとね休憩が必要かもしれませんが、夜の部4時からスタートしていますこのステージなんですけれども、盛り上げていただきましてありがとうございます。この後は三島ホタル祭り初めてだと思うんですが、ホタルの一生について上島愛風にスライド上映を行います。どうもありがとうございました。残時間何分ですか？38分40秒。あと5分ぐらい。